今回のゆるチャンネルは東南アジアラオス、物価がめちゃ安なラオスのナイトマーケット、いくらでお腹いっぱいになる、見た目がやばいあの食べ物にも挑戦してきました。ヤッホー、世界の市場からこんにちは、ゆりチャンネルです。世界一周5カ国目はラオスに来ました。イエーイ。今ラオスの首都のビエンチャンというところにいます。今さっきナイトマーケットに行ってご飯を食べてきました。東南アジアならではのあるものに挑戦したので、皆さん最後まで見ていただけると嬉しいです。今回は1個企画を用意しまして、このねラオスのお金見てください。これ10万ラオスキープっていうお金なんですけど、約730円分でどれだけ屋台のご飯を食べれるか挑戦していきたいと思います。それでは行ってみましょう。今ねナイトマーケットに着きました。ビエンチャンナイトマーケットっていう名前らしいです。今日平日なんですけどね、すごい人がいっぱいいて賑わってますね。これあれだ、卵と鶏肉になる間のやつだ。今これを1万ラオスキープ、約80円ぐらいで1個買いました。 Thank you。 はい、ちょっとこれを食べてみたいと思います。今のレートで調べたら1個73円でした。いただきます。どんな味するんだろう、すごいドキドキする。全部これ食べられるのかな。うん、ギリギリいける今からちょっと閲覧注意なんですけど、これ卵が鶏に孵化する途中の食べ物なんですよ。でちょっと今ね鶏っぽいのがいるので、ちょっと苦手な方は飛ばしてください。これちょっと見てほしい。うわー、鶏の部分だけ少し苦手だったので、それ以外食べさせていただきました。ごちそうさまでした。味はさっきギリいけるって言ったんだけど、多分ルックスを見なければいけるぐらい。味だったら星でも4ぐらいかな、星10で評価していきたいと思います。でもルックスを見ちゃうとね、どうしてもなんか食べる気がなんか落ちちゃうっていうかそんな感じでございました。では次に行ってみます。え、待って、日本のたこ焼きがある。おいしそう。このたこ焼き食べてみます。 Thank you。 コプチャイ。はい、今から食べてみたいと思います。たこ焼き、今のが3万ラオスキープなので、だいたい210円ぐらいです。こちらがたこ焼きでございます。チーズ味とカニカマと、あと普通のタコを選びました。じゃあいただきます。どう味わう、どう味わったけど、めっちゃ美味しい。点数は8点。美味しい。これで、たこ焼きが8個入って約210円なんで、安いと思う、普通に。美味しい。はい、たこ焼きを食べ終わりました。ごちそうさまでした。次、イカ食べたいな。なんか海鮮系食べたいので探しに行きます。イカを探せ。なんだろう、これ。ハロー。ん？ What is this?あ、コーン、コーン。うー、どうしようかな。4、20。あー、オッケー。あー、4だとお腹いっぱいだ。2で何円なんだ ?10。あ、オッケー、オッケー。1万。オッケー。ポプチャイ。スタレライカゲットしようと思ったのに、まあ、パンゲットしちゃった。あ、どうしてもイカが食べたい。ハロー。ガーデス。ワン、オンリーワン。いや、オッケー。待って待って。こっちこっち。あー。
え、こんなに食べれるかな。いいや、これでいいや、いいや。こっちのちっちゃいやつが欲しかったのに、このでかいやつ出されちゃったから、もうこれでいいや。こっちゃい、こっちゃい、どう。ちょっと気になってたスイーツがあるので、それを今から見に行っていきたいと思います。すごいさ、超人だかりになってるんだけど、見てめっちゃ人気。ちょっと見てみよう。あ、これ選べるのか、美味しそう。はい、わー、美味しそう。ゼリー。 Where are you from? I'm Japan。Yeah. Oh. Coffee. Okay. And then. And bubble. It's bubble. Ah, yeah, yeah. Oh, すごい、5種類ぐらい乗せてくれた。Watermelon. Yes. Thank you. 25.Okay, thank you. ハプチャイ。じゃあ3品目、このコーンのパンみたいなのいただきます。うん、美味しい。なんか蜂蜜欲しい。8点。じゃあ次ちょっとイカ食べてみます。イカにスパイシーソースと、下にキャベツと、なんか上に葉っぱみたいのが乗っかってる。いただきます。うん、あ、美味しい。辛っ。超辛い。スパイシー OK って聞かれて、スパイシー好きだからいいよって言ったら、めっちゃ辛いんだけど、みんな気をつけてね。これが130円ぐらいか、このイカが。めっちゃ安いね。じゃあ次、このスイーツ。めっちゃ美味しそう。見てほしい、これ。結構でかいよ、ほら。手のひらよりでかいぐらい。下にね、ゼリーみたいのが入ってて、このゼリーの上はトッピングをさっき乗せてくれたやつです。いただきます。うん。めっちゃうまい。ゼリーはそんなに甘くなかった、意外と。9点、美味しい。じゃあちょっとこれから全部いただきたいと思います。はい、今3品食べ終わりました。と言っても今ちょっとね、お腹がいっぱいすぎて、このパンとタコを残してしまったので、またホテルに行ってから食べたいと思います。で、今日使った金額なんですけど、9万ラオスキープ、日本円にして約660円ぐらいを使いました。もしかしたら2人でこの量でもいいんじゃないかってぐらい、結構量が多かったです。ちょっと余っちゃったのでね。この動画がいいと思った方は、いいねとチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。ラオス編まだまだ始まったばっかりなので、今後の動画も楽しみにしててください。ではまたお会いしましょう。バイバーイ。